継ぐ運命はある。走り出したら掲げていく Rising Rising 未知なる力が呼び覚ます。絆は世界へ隠し出される。記憶を失って当てもなく旅をしてたどり着いた町から物語は始まります。主人公はネルバニア最果ての町エルレンタロスで住人たちと触れ合い、悩み事や町で起こる様々な問題を解決していきます。町には個性豊かな住人、そして絆が深まる住人のパートナーとは、光、ノノ、リサ、チッタ、ミヤビ、響、レン、シュウ、ブラッド、はじめ。好感度を高めていくことで恋愛に発展。主人公は住民から依頼を受けてエルレンタロスの周辺に冒険へ向かいます。凶暴ながらもちょっぴりユーモラスなモンスターたちが主人公を待ち受けます。森、砂漠などを攻略していくと、そこでしか手に入らない装備品を見つけることができます。リア世界のバトルの基本はビルド。さまざまな効果を持つ武器、防具、魔法道具、アライアンスをビルドしたり、覚醒効果を選択し付け加えて強化することもできます。武器は長剣、斧装、刀剣、太刀、それぞれに連続攻撃やその速さ、威力などが異なります。アライアンスはパートナーとの関係を深めることで得られ、誰と仲良くなるかによってバトルに様々な影響を与えます。これらを組み合わせて自分だけのバトルスタイルで楽しめます。ダンジョンの奥に潜む強力なボスもパートナーとの絆の力を使って倒していきましょう。そしてつながるもう一つの世界、鏡の光に覆われると、メルバニアと全く違う世界で目を覚ます主人公。一体どちらが本当の世界なのか、どうしてこうなったのか、真実を求め物語は動き始めます。ここからがむしゃらだってピークを刻み、デコボコでもどんどん越えてゆく、捉えたら証明してみせよう、そこ世界。